東京都は今日、新型コロナウイルスの感染者が新たに107人に上ったと明らかにしました。この事態に知事は、感染拡大の要警戒の段階にあるという認識を示しました。今日の陽性者数、すでにご案内の通り107人となっております。緊急事態宣言下で5月2日に154人という数字が出ておりますけれども、2ヶ月ぶりに100人超えとなりました。その内訳でありますけれども、20代30代の若者が今日も多くなっております。それからいわゆる夜の街関連の感染者が多いということ、この傾向はずっとこのところ変わっておりません。今後ですね、高齢者層に波及した場合には、感染拡大に拍車がかかる可能性、このことも否定できないわけでございます。東京都によりますと、今日の新たな感染者は107人で、感染経路がわからない人は45人です。また夜の街に関連した感染者は29人確認されています。東京都は新型コロナへの警戒や休業要請を呼びかけるにあたり目安としていた感染者数などの数値の設定を取りやめ、今後は感染状況や医療体制を専門家が分析した結果をもとに都が総合的に判断していく方針を示しています。で、専門家の皆様方からは、まず感染状況に関して、コメントをいただき、それは接触歴などの不明者の増加人数が、このところの7日間移動平均で見ますと、27.1 になっていると、増加比で申し上げますと、158.4。で、この状況がですね、仮に4週間継続した場合にどうなるか。これは接触歴不明の新規陽性者が約6倍程度に拡大をする可能性があるということなどから、4段階のうち3段階目にあたります感染が拡大しつつあると思われる、これが総括コメントとしていただいたところでございます。これらの専門家の皆様方の分析を踏まえて、感染拡大要警戒、この段階にあると認識をいたしております。都内で1日の感染者が100人を超えるのは、緊急事態宣言が出されていた5月2日以来です。新たな局面を迎えた感染状況に知事は警戒を呼びかけました。特に今日お願いしたいこと、改めて夜の街要注意、特に新宿エリア、池袋エリアにおけます、ガイドラインをきっちりと遵守していただいているお店もございますので、それらを除きまして、夜の街にはぜひともご注意をいただきたいと存じます。特に接待を伴います飲食店の経営者の皆様、従業員の方々にぜひとも PCR 検査を受けるように強くお勧めをしていただきたいと存じます。そしてまた改めてのお願いでございますが、手洗いの徹底やマスクの着用、3つの密を避けた行動など、これらは新しい日常の基本になりますので、ぜひ自らを守り、感染をしない、させない、そのような行動をお取りいただきますように、改めてのお願いでございます。